こんにちは、キコです。今日もインドからお届けします。寒い。今日はお正月何日だっけ？ 4 日だったっけ？4日目どうお過ごしでしょうか？前回の結構ね、動画の反響いただきましたね。やっぱり気づきは結構大きかったですね。内側で意図してるってやつね。思ったこと言うってやつ。いろいろね、やっぱり自分でオープンでいるっていうこと。あと思ったことを言わなくてもいいんだけど、吐き出すってことはね、ムカついたとかさ、そういう感じで、横でもいいから、自分で認めてあげて、その感情を吐き出すっていうのをやっていただくといいんじゃないかと思いますね。貯めると良くない。本当に体に良くない。一番良くないと思うから、それだけは自分で認めてあげて、反らしてあげる、出してあげるっていうのをやっていただくといいと思います。で、今日は期待しないってやつね。去年から期待しないっていうのを、去年の年末に期待しないっていうのをやるといいというか、期待しないといいっていうことが分かって、ちょっと実験してたんですよね、自分自身で。めちゃ楽ですね、期待しないって。何が楽なのかっていうことと、あとはその期待しない、じゃあ期待することに対してどう思えばいいかっていうことをちょっとお話ししたいと思っています。で、まずね、なんで期待するの、バシャールがさ、期待しないっていうのをやめてみるっていうのをね、ちょっとこう書いてあって、おかえり。ちょっと今お母さん動画撮ってんだな。ちょっと待ってよ。で、期待しないっていう、はい、すごいナイス。おしっこおしっこ。そう、期待するっていうのは、要はそのね、何か今の自分をそうなってないって認めちゃうっていうことであるんですよね。だから例えば、じゃあ1週間後に彼氏欲しいだとするじゃん。1週間後に彼氏が来るといいなみたいな期待するとするじゃん。でもそうすると、今の自分に彼氏がいないっていうのをこう認めてるってことなんでね、両方出ちゃう。だからその願望プラス今の自分に彼氏がいないっていうのを両方出ちゃうみたいな感じなんですよね。だから、それでだけだったらいいんだけど、結構常にその彼氏がいないとかっていうのをさ、出し続けちゃったりするから、その分離の気持ちが出ちゃうっていうことなんですよね。そう。だから、私で言うとなんだろうな。大体、あとね、その期待するっていうのは大体未来見てんですよね。だから未来を憂いているっていうのがこうなってない今に対してこうなればいいなみたいな感じでいつも思うってことだから、なんていうの、やっぱり期待しちゃう。未来に対して期待する。で、大体私たちって未来のことを考えて不安になったり恐れたり、あとはその大体なんていうのかな、大体未来のこと考えて気分悪くなってるっていうことが多いってことなんですよね。未来、明日とか明後日とか、あとは過去もそうだけど、やっぱりね、今にいれば何にも縛られないのに、大体その期待して嫌な気持ちになってるんですよ。これに本当気がついて、大体1週間近くやってみたかな、期待しないっていうのをやってみたら、まあ平和ですよ。とっても平和。なんかね、楽しいんだけど平和って感じね。そう。だから皆さんもよかったらね、期待しないっていうのをやっていただくといいと思います。じゃあ、願望とかどうすればいいか、期待するその気持ちどうすればいいかってことなんですけど、例えばなんだろう、期待する。だからそれをね、引き寄せていけばいいってことなんですよね。願望を出していくっていうの。期待するそのものを全部引き寄せちゃう、願望として出しちゃうってことなんで、出したらそのまんまもうなんていうの、それで終わりだから、その後に期待する気持ちを持ち続ける必要が一切ないってことなんですよね。だから願望が出てきたらそれを出す、気持ちを出す、そしてまた波動を整えるとか、日常ね、今にいるで期待する気持ちがまた出てきたら願望を出す。あとはそのなんていうのかな、不安とかが出てきたら書き換えるとか、そういう感じにするといいと思うんですよね。例えばそうだな、お金とかかな。お金が臨時収入が欲しいとかさ、
期待する。100万あったらいいなだとするじゃん。100万あったらいいなってさ期待して、でもさそんなの無理だなっていう気持ちが出てくるじゃないですか。そうだからこれをやっぱ一回願望で出しますよね。100万ってどんな気持ちかな、安心嬉しいなってなるじゃん。でこれで気持ちを感じてで終わりなんですよ。これでもう願望出たから、あとは日常普通の生活をしていくみたいな。そうすると願望を出してるわけだから、何かしらの形でやっぱ臨時収入が入ったり、100万来るか分かんないけど何かの形で来るんですよ。それで期待するっていうことをやると大体ハイヤーセルフとか一緒なんだけどね、こういう願望を叶える時とか自分がこうしたいってオーダー出したものはいろんなところから来るんですよ。こうみたいな、上からか横からか下からか分かんないけど、いろんなところ365度からどこから来るか分かんないんですけど、期待するっていうことをすると一つの答えを自分は、例えば彼氏が欲しいと思ってると、彼氏はこうやって来るみたいな感じで自分で意図しちゃうんですね、一つだけのことにね。そうすると365度から来るチャンスがあるはずなのに、こう来るみたいな感じで自分で意図しちゃうと、それが答えが一つになっちゃうから、365度からのそのチャンスがなくなっちゃうってことなんですよね。なんて来づらくなっちゃう。そうだからこれが期待するっていうことをやるとこういうことが起きちゃうみたいなんですね。ハイヤーがやっぱ動きづらくなる、そのチャンスを抑えちゃってるのは、だから自分がその期待する時の分離感、無理だっていう気持ちとか、あとこうなるみたいな感じで自分で設定しちゃうから、そうでそれをずっと待ち構えてるみたいな、いつ来るかみたいな感じで、ボールがいつ来るかみたいな感じで待ち構えてるのと同じことになっちゃうから、そうだからもう願望を出したら手放すって感じだね。そうこれをやっていくと306で期待しないでね、またいて、また願望が出てきたらそれを出していけばいいんですよ。こういう風にしたいっていうのがあったら願望で気持ちを感じてみたいになって終わり。期待する気持ち、またなんていうのかな、不安とか出てきたら書き換えるみたいな。そうで期待する、なんか変な期待する気持ちが出てきたらやっぱそっちに意識を向けないように、出ちゃったと思ってそっちになるべく、だからそういう期待する癖が出ちゃったなと思って今にいるみたいな、やめとこうみたいな感じでこっちに意識をそらしていくと、常にね自分の意識っていうのは今にいるんですよね。そうだからね、すごい平和なんですよ。すごい平和&満たされる&だからこれだけ私たちはやっぱり期待するっていうことだから、期待するっていうことをやると同時に叶ってないっていうことのがオーダーも出しちゃってるみたいな、それに近いっていう感じだから、でも期待するっていうのは絶対あることだからね、オーダーでもあるわけだから、そしたら願望としてオーダーを出すってことだね。だから願望としてオーダーは出すんだけど、あとはもう波動を整えたりしてて、また何か出てきたら書き換えをやってみたり、また願望を出すとか、なんかそういう感じでやっていけばいいってことだから、わかるかな。これねやっぱすごいね大事。やばいですよ。なんていうのかな。だから本当に楽だし、願望も出し続けるみたいな感じになるんだけど、出し続けるわけじゃないけど分かる。だからこれ出せばいいんだっていうのが分かるから、どんどん出していくみたいな感じでやっていくと、どんどんそれが叶っていっちゃうし、しかも自分自身がなんかだから常に今にいる状態になるから楽になるみたいな、そういう感じだと思うんですね。ねえ、私たちってほとんど未来とかさ過去のこと考えて自分の気持ち悪くしてたっていうところがあるってことなんですね。そうだから願望を出すことはすごいいいから、常に期待して待ち構えてると365度から来るチャンスがシャットダウンしちゃうっていう、ただそれだけのことなんですよね。そうこれが期待っていうことに関して、期待を持ち続けるっていうことはそういうチャンスがなんていうのかな、365度から来るチャンスが1個になっちゃうみたいな、1個だけって自分が指定してしまうことが同時に出ちゃうっていう感じ。そういうことが起きてるっていう感じだから、これから4次元5次元ってね上がっていくのに、
まあもうなってきてんだと思うんだけど、やっぱり4次元密度になるためには、期待するのをやめてみる、やめるっていうことをするといいよって書いてあったからやってみたら、いやー幸せでねめちゃいいんで、よかったらねやってみてください。はい、まあそんな感じです。ではまた撮ります。ではでは。